山本香苗君。公明党の山本香苗でございます。まず最初に和田内閣副大臣にお伺いさせていただきます。9月9日に国連の障害者権利委員会の総括所見が採択公表されました。この総括所見をどう受け止めておられるのか、また今後の総括所見をどう生かしていくお考えなのかお伺いします。和田内閣府副大臣。お答え申し上げます。先般公表されました総括所見の中では、情報アクセシビリティ、差別解消、バリアフリー、雇用促進及び文化芸術活動等の障害者の権利を促進する法律やガイドライン等の幅広い施策の取り組みが肯定的な側面として挙げられました。その一方で、意思決定、地域社会での自立した生活、インクルーシブ教育、精神障害者の入院等多岐にわたる事項に関し、障害者権利委員会としての見解及び勧告が示されたものと承知をしております。この総括所見は法的拘束力を有するものではありませんが、今般示された障害者権利委員会の勧告等については、関係府省庁において内容を十分に検討していくものと考えております。山本香苗君。今回の総括所見というのは、初めて我が国に対して出されたものであります。で、先ほどおっしゃっていただいた意思決定支援とかですね、日本の社会の在り方や障害者をめぐる課題を根本的かつ鋭く問いただしています。ぜひこの総括所見を精査するとともに、我が国の障害者施策全般、特に意思決定プロセスといったところを総点検をしていただきたいと思います。そして現在ちょうど来年4月からスタートする第5次障害者計画の策定が進められていますが、ぜひですね、この5次計画に、時間が間に合わないとかいう話ではなくて、しっかり盛り込んでいただきたいと思いますが、いかがでしょうか。和田内閣副大臣。はい、お答え申し上げます。次期障害者基本計画案につきましては、今お話のありましたとおり、来年4月を開始時期とすることを予定とし、これまで障害者政策委員会で幅広く議論を積み重ねてきていただいております。その際、ご指摘の総括所見も踏まえながら、現在も議論が行われている最中でございます。内閣府としては引き続き次期障害者基本計画の策定に向けて必要な対応をしっかりと取っていきたいと思います。山本香苗君。我が党といたしましても、しっかりその案が取りまとめられた段階で、さまざまご意見言わせていただきたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願い申し上げたいと思います。和田副大臣、ここまでで結構でございますので、ご退席をお願いしたいと思います。和田副大臣、ご退席いただいて構いません。はい、ありがとうございました。で、この総括所見を受けて、厚労省としても、速やかな対応が必要です。今回の法律が成立した暁には、速やかに不足三条、はじめ必要な対応に着手をしていただきたいと思います。で、その上で今日は、特に就労の関係を質問させていただきたいと思います。今回新たに就労選択支援というサービスが創設されることになりますが、改めてその意義をお伺いするとともに、今までも就労アセスメントというのは行われておりました。従前のアセスメントと何がどう異なるのかと、利用者の目線に立って当事者の立場に立ってご説明ください。辺見障害保険福祉部長。お答え申し上げます。就労をすることは障害の有無にかかわらず、その方にとって社会生活の一部でございます。また就労を得ることのみならず、能力の発揮や自己表現につながるものと認識をしております。特に障害をお持ちの方の就労を支援するにあたりましては、お一人お一人の適性や能力を丁寧に確認し、できるだけご本人の希望に沿った就労先や働き方の実現を目指すことが重要であると考えております。このため今回の改正案では、新たな障害福祉サービスとして就労選択支援を創設し、就労を開始する前段階において就労アセスメントの手法を活用し、本人の就労ニーズの把握や能力適性の評価、就労開始後の配慮事項などの整理を支援者が本人とともに行った上で、必要な支援につなげていくこととしております。なお、ご指摘のとおり、現在も就労系障害福祉サービスの利用の際に就労に関する評価アセスメントを行っているところでございますが、実施の基準等がないため、必ずしも専門的な支援が行われているとは言えないこと、また
就労系福祉サービスを利用するための運用上の手続きとして実施されておりますので、一般就労も含めた他の就労先の検討や選択に結びつきにくいこと、また地域の企業や事業所の情報が十分でなく、さまざまな観点からの選択肢や支援が行いにくいこと、こうした問題がございます。今回創設する就労選択支援の利用を通じまして、障害者本人が就労先や働き方などをより適切に選択できるよう、事業実施や運用について必要な検討を進めてまいります。山本香苗君。今ご説明ありましたとおりですね、就労継続支援 A とか B を利用されている方の中には、能力や意欲があるにもかかわらず、漫然と利用を継続していたようなケースも少なくありません。そうした中で、今ご説明いただいた就労選択支援によって、就労にあたってですね、ご本人の意思や能力、適性等をちゃんと見るというプロセスが、ご本人と一緒にちゃんと見るというプロセスがですね、確保されるということは極めて重要なことだと思うんです。他方で、この新しいサービスの運用の仕方によってはですね、この人は一般就労に行けない人だって決めつけてしまうことになって、かえって選択肢を狭めることになってしまうんじゃないかという懸念の声も上がっています。で、と言いますのも、午前中も議論を聞いてて思ったんですが、就労できるかどうかっていうのは、いくら正しくですね、本人の能力が適正等を見ても決まらないんですよ。それだけじゃなくて、働く環境や仕事の内容によって変わってくるわけです。私の地元の大阪の八尾市にある NPO 法人のテイラーズギルドっていう就労継続支援 A 型事業所ではですね、現在36人の方が、4人のベテラン職人の指導の下で、パーツごとにこう担当を分けてですね、高品質のスーツを作っています。で、その中には、今日覚えたことを明日になると忘れてしまうという記憶力の障害をお持ちの方もいらっしゃるんですが、スーツ作るって言ったらですね、こういうテーラーってやっぱり職人技ですからマニュアルないんですけど、彼のためにマニュアルを作って、そしてそのマニュアルを動画にしてですね、それを今度重度障害者が作っていると。こういう形をやってるわけです。つまり、人と仕事内容と環境っていうのがセットになって、初めて働けるかどうかっていうことが決まっていくわけでありまして、どういった環境で、どういう内容で、どういったサポートがあれば、本人が望む働き方が実現できるのかと、こうした観点からサービス提供がなされるようにしなければならないと思うんですが、このような運用は制度上、どう担保されるんでしょうか。辺見障害保険福祉部長。ご指摘のとおり、就労選択支援は、事業者が一方的に評価を行うのではなくて、アセスメントを行った結果を踏まえて、障害者本人が納得の上で働き方や就労先を選択、適切に選択することができることを目的としております。このため、新しいサービスの事業者は、本人の意向により必要いつつ、就労環境など必要な情報提供や助言を行うことに加えて、障害者就業を生活支援センターやハローワークなど、地域の関係機関との連絡調整を行うということも重要と考えております。就労選択支援の内容を定めました改正案の条文におきましても、就労に関する適正知識および能力の評価を行うだけでなく、就労に関する意向、就労に対するために必要な配慮についても、障害者本人のために情報を整理することが定められております。さらに、そのような評価や整理を行うだけでなく、その結果に基づいて適切な支援を提供するために必要な障害福祉サービス事業者、障害福祉サービス事業を行うものとの連絡調整などを行うということも規定をしているところでございます。今後、施行に向けまして、事務省令の内容や必要な基準等について、障害者の希望や能力に沿った就労を実現するための支援が行われるよう、検討を進めてまいります。山本香苗君。じゃあ、その就労選択支援はどういったところが似合うことになるんでしょうか。辺見障害保険福祉部長。
就労選択支援の実施主体につきましては、障害者の就労支援に経験や実績を有すること、また地域における企業等での雇用事例や就労支援に係る社会資源などについて、情報を適切に障害者に対して提供できること、こういったことが必要と考えております。具体的な担い手としては、あくまで想定でございますけれども、就労系障害福祉サービス事業や、障害者就業生活支援センター事業などを行う法人ですとか、自治体が設置する就労支援センターなどを想定しているところでございますが、自治体の協議会などに参画するなど、地域の実情をよく把握していることを求めていくということも検討をしてまいりたいと考えております。事業所の指定にあたりましての人員や運営に関する基準については、今後、有識者等のご意見をお伺いしながら、さらに検討を進めてまいります。山本香苗君。でこの就労選択支援はいきなり全員がという話ではなくて、就労 B を検討中の方から段階的に利用できるようにしていくとのことですけれども、それ以外の方々はどうなるんでしょうか。辺見障害保険福祉部長。就労継続支援を新たに利用する意向のある方につきましては、就労先の働き方の選択にあたっての支援の必要性が高く、就労選択支援の利用を促進する必要があると考えております。このため、就労継続支援等の利用にあたりましては、就労選択支援の結果を求めて、支給決定を行う際の緩和事項とするという方向で検討をしております。また、現状でも就労継続支援 B 型の利用に先立って、就労移行支援事業者等による就労面におかかる課題等の把握を必要としているところでありまして、この点を踏まえて、施工当初は B 型を新たに利用する意向のある方について、利用促進する対象とすることを検討しております。一方で、就労継続支援 A 型などを新たに利用する意向のある方につきましては、利用促進を対象とする時期について、施工後における就労選択支援の提供体制の整備状況などを踏まえて、検討を進めてまいりたいと考えております。山本香苗君。何も決まってないということが分かったような気がするんですが、就労選択支援は、サービス利用の前以外にどういうタイミングで利用されるんでしょうか。再アセスメントはいつどういう形で行われるんでしょうか。私はご本人が希望するという方も再アセスメントするのは当たり前だと思うんですけれども、本人が希望しない場合でも、モニタリングの中で、例えば B でなくても A でいけるんじゃないかって、本人に気づきを与えるような再アセスメントも必要だと思うんですけれども、いかがでしょうか。辺見障害保険福祉部長。ご指摘いただきましたように、就労をした後におきましても、障害者本人が自身の就労ニーズや能力がどのように変化しているのかを客観的に知ることですとか、必要に応じて就労先や働き方を改めて検討選択できる、こうした機会があることは重要なことであると認識をしております。このため、就労系福祉サービスを利用中の方についても、本人が希望する場合には就労選択支援を利用できるようにする方向で検討をしております。またこのような就労後の就労選択支援の利用につきましては、計画相談支援事業所による定期的なモニタリングなどにおきまして、就労選択支援の利用規模も含めて、本人の就労支援ニーズがどのような状態にあるかということを確認しながら行うということが必要と考えておりまして、本人にとってより良い働き方ができるよう、運用を検討してまいります。就労先としてですね、就労系障害福祉サービス、一般就労以外、どういったところを想定されてますか。辺見障害保険福祉部長。就労選択支援におきましては、就労先や働き方を本人が適切に選択できるよう、地域におけるさまざまな働く場での就労事例ですとか、就労支援に係る社会資源などについて、障害者本人に対して情報提供を行うということが必要であると考えております。その際には、例えば請負での
お仕事など多様な働き方のほか、職業訓練ですとか生活困窮者自立支援法に基づく就労準備支援事業など、地域において活用可能な就労支援の場も含めまして、就労選択支援を行う事業所が適切に情報を収集をして、障害者本人に対して情報をできるように具体的な方策を検討してまいりたいと考えております。山本香苗君、ぜひここはですね、今までどちらかというと閉じてたわけですね。いろんな選択肢が地域にはあります。開拓することも必要です。ここのところぜひですね、より広く集約していただけるようにしていきたいと思います。でその上でですね、今 出ましたように障害のある方をですね、生活困窮者自立支援制度の就労準備支援事業など自治体の福祉施策から例えば就労系のサービスとか一般就労につなぐケースがあります。こうした場合はこの就労選択支援との関係性はどうなりますでしょうか。辺見障害保険福祉部長。先ほどご説明申し上げましたとおり、今回の改正案の施行後におきましては、就労継続支援等のサービスを市町村が支給決定する際には、就労選択支援の利用により得られた結果を支給決定を行う際の勘案事項として位置づける方向で検討しております。この就労選択支援では、単に就労先や働き方を適切に選択できるように支援するのみならず、本人の目標や意向に沿った支援が就労開始後にも受けられるよう、必要な配慮事項も含めて整理するということとしているところでございます。こうしたことから、特に就労継続支援等の新規の希望者については、就労選択支援を利用していただくことが望ましいと考えている一方で、就労選択支援以外の枠組みで同様のアセスメントが実施されていると認められる場合につきましても、そのアセスメントの結果を勘案して、支給決定を行うということを可能とすることも含めて、重複しない、支援が重複しないようにですね、運用の詳細を検討してまいりたいと考えております。山本香苗君、ぜひですね、二度手間にならないようにしていただきたいと思います。で、就労選択支援を担う人の力量によってこの適切な運用ができるかどうか、大きく左右されるわけです。だからこそこの就労選択支援の意義を踏まえた人材育成確保というものが必要になってくるわけでありますが、実はですね、滋賀県では、障害者の能力や適性などだけではなくて、仕事環境のアセスメントのコマも入れたですね、就労アセスメント研修をもすでに数年前から実施をしております。ある意味、この就労選択支援の創設を先取りしたような取り組みを実施しておりまして、今日午前中にもあります、カリキュラムだとか検証国でと答弁されておられましたけれども、ぜひこの滋賀県の取り組みを国の仕組みに取り込んでいただいてですね、全国で実施をしていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。辺見障害保険福祉部長。就労選択支援を行う人材の確保や養成につきましては、障害者本人の希望や能力等に合った選択の支援や、地域の事業者等との連絡調整が適切に実施できるよう、必要な研修の実施体制を整備していくということが重要と考えております。今後、施行に向けまして、ご指摘のような既存の先進的な取り組みも参考とさせていただきながら、支援手法を習得するためのカリキュラムや教材を開発した上で、全国共通の研修を実施し、専門人材の養成を進めてまいりたいと考えております。山本香苗君、昨日のですね、参考人質疑の中でも、地域でその妥当性をチェックすることが大事だというようなお話がありまして、私は全くその通りだと思います。で、今の滋賀県の取り組みはです、ただに座学で何かやったという話だけじゃなくって、関係者みんながこれで顔が見える関係ができるわけですね。要するにこれによって地域でチェックできるような仕組みが出来上がるわけです。なので、カリキュラムの良し悪しとかいう話じゃなく、やり方全体をですね、学んでいただいて、それを全国で実施できるようにしていただきたいということでございますので、ぜひともよろしくお願いいたします。で、次に就労中の、就労系障害福祉サービスの一時利用についてお伺いしたいと思います。これまでですね、一般就労したらすぐさま障害福祉サービス利用がバサッと切られて、結果、せっかく一般就労できたのに生活がガタガタになって、結局仕事が続けられなくなったということが多々ありました。
で、今回、こうした中、企業等での働き始めに勤務時間を段階的に増やしていく場合や、休職から復職を目指す場合に、その障害者が一般就労中であっても、この就労系のサービスを一時的に利用できるということを法律で明定していただいたら、もうとっても大きな意義があると思っています。で、そこで確認ですが、この一時的にというのは、どれぐらいの期間を示しているのか、想定しているのか、また、その期間を誰がどうやって決めていくのか、で、午前中だけ一般就労で働いて、午後は就労 B など日中活動でというのが可能であれば働き続けられるという、まあ、言い換えればですね、福祉利用サービスがなければ、一般就労が難しいというケースがあるわけです。で、一律ではなくてですね、本人の状況に応じて、まあ、できる限り柔軟に期間を設定できるようにしていただきたいと思うんです。まあ、例えば更新制出るとかですね、そういった形で工夫をしていただきたいと思うんですが、いかがでしょうか。辺見障害保険福祉部長。ご指摘の一時的な利用についてでございますけれども、社会保障審議会の障害者部会の議論におきましては、働き始めに勤務時間を増やしていく場合には、原則3から6ヶ月、延長が必要な場合は合計で1年まで、休職から復帰を目指す場合には2年を上限としてはどうかと、こういったような議論が行われたところでございます。それぞれのケースの利用期間を決めるにあたりましては、本人だけでなく、企業、就労系福祉サービス事業所などの関係者が連携して、支援の計画を検討するということも必要であるというふうに考えております。期間の延長、更新といったようなことにつきましては、障害者のニーズや事情がさまざまであることを考慮しつつ、これまで行っております雇用施策や福祉政策を連携しながら企業内での定着の支援を行うと、こうした取り組みとの関係なども踏まえて、具体的な取り扱いについて今後、検討してまいりたいと考えております。山本香苗君。できるだけ本人の意向に応じてというところを最大限大事にしながらやっていただきたいと思います。そうした中ですね、ちょっと事例を挙げます。東京の東久留米市においては、市の障害者就労支援室が主導して、商工会、また市内の企業、福祉事業所等がタッグを組んで、おおむね週に10時間未満の超短時間雇用というのを推進しています。で、中小企業は慢性的な人手不足です。で、そうした中でですね、リチウムイオン電池を作る際の工業部品についたこの不要物を取り除く、バリ取りという作業があるそうなんですけれども、この作業を週に5時間でも6時間だけでもやっていただける方が欲しいという企業があり、一方で、福祉事業所には、長く働くことは難しいんだけれども、雇用契約を結んで働きたい、そういう精神障害者の方がいらっしゃいました。で、そこで、この両者のニーズをうまく結びつけて、まあ、現在、この移行事業所のサポートを受けながら、その方はですね、週2回、計4時間という働き方で働き続けておられます。で、仕事になれるまでは大変だったようなんですけれども、今やその方はその会社の大事な戦力になっておられます。で、その他にも就労 B に通いながら、週に1回1時間、コインランドリーで働くという超短時間雇用というのを始めた方もおられます。で、このような短時間雇用で働く方々には、まあ、徐々に慣れて就労時間を延ばす方と、短時間のまま就労 B とか、日中活動支援に、活動サービスに居場所を持ち続ける方と、まあ、2パターンあるそうですけれども、このように福祉サービス利用と超短時間雇用を並列させることについて、厚生労働省はどういう見解をお持ちでしょうか。辺見障害保険福祉部長。ただいま議員からご紹介になりました事例は、障害のある方の多様な就労ニーズに応えるため、自治体、支援機関、企業、経済団体、商工会ですかね、等が連携して、地域の実情に応じたさまざまな工夫を行っている取り組みであるというふうに認識をしております。また現行法におきましては通常の事業所に雇用される方が困難な方について、就労系障害福祉サービスの利用の対象としているところでございます。日常的に就労継続支援事業所を主に
利用しながら短時間だけ企業等で雇用されて働くという障害者の方につきましては、通常の事業所に雇用されることが困難な方としてその利用が認められているというふうに考えております。こうしたケースは今回の法改正で想定しているいわゆる一時的な利用とは異なって、従来から認められてきたものと考えており、法改正後においても引き続き個々の必要性等に応じて就労系障害福祉サービスが利用できるものと考えております。山本香内君。今ですね、ご紹介いただきましたように、障害者総合支援法第5条の通常の事業者に雇用されることが困難な障害者に、今その障害福祉サービスを受けながら超短期雇用、超短時間雇用で働く障害者も含まれるので、現行制度でも可能であるということではあるんですが、多くの自治体では1時間でも雇用契約すると一般就労とみなされて福祉サービスがバサッと切られると、こういう運用が横行しているわけなんです。で、結果超短時間でも働きたいと、社会とつながりたいけれども今受けている障害福祉サービス切られるんであったらやめよう、こうなった事例が具体的にあるんですね。要は自治体によってもこう解釈がバラバラなんです。ぜひこの全国で福祉サービスとこの超短時間勤務を並列される働き方が当たり前にできるように、自治体に対してですね、明確な通知を出していただきたいと思うんですけれども、いかがでしょうか。辺見障害保険福祉部長。先ほどご説明させていただきましたとおり、こうしたケースは今般の法改正で想定している一時的利用とは異なって従来から認められてきたものと考えており、法改正後においても利用可能と考えております。その点につきまして、自治体等において現場においてその趣旨ですとか趣旨等がご理解いただけるように、施行に合わせてというか法改正後において適切な時期に周知を行ってまいりたいと考えております。山本香内君。今申し上げていただいたように、法律の施行じゃなくて成立後速やかに出していただくということでよろしいですね。辺見障害保険福祉部長。現行法の解釈に関わることでございますので、施行を待たずに対応を検討させていただきたいと考えております。山本香内君。はい。実はこの東久留米市においてはですね、当初は障害のある方が多かったそうです、利用されている方は。なんですが、今はですね、引きこもり経験者の方が社会参加する第一歩としても広がってきていると伺っております。そして今ではですね、企業側が積極的にこの多様な働き方というものを取り組もうというふうになってきていると伺いました。こうした取り組みをぜひ全国に広げていっていただきたいと思います。で、今回の法改正によりまして、雇用と福祉の連携がより一層強化されることになります。しかし宿題が残っています。それがこの委員会でも何度も取り上げられている、企業等での就労中には障害福祉サービスが使えないという問題です。令和2年10月から雇用施策との連携による重度障害者等就労支援特別支援事業、特別事業という形でとりあえず一歩前に進めましたけれども、これで絶対に終わりにしてはなりません。私の地元大阪の豊中市では、SMA という難病で重度障害のある女性の働きたいという思いを、我が党の市議会議員が受け止めて、その思いを市の担当者につないで、市の担当者はそこでですね、初めて具体的なニーズやその方の働ける状況ということを把握してですね、これはやらないといけないと認識を持って検討を進めて、今年の9月からこの事業が豊中市でスタートいたしました。今彼女はネットでつながる分身ロボットを使って自宅から遠隔操作で東京都内の、大阪が東京都内のですね、カフェで週に3日4日働いてます。これを機にもっと働きたいと、働くことで社会とつながる喜びを感じられると、このように語っておられました。
で、この自治体がですね、この事業を実施するにあたっての課題として挙げているのは、企業等に雇用されるものについては、雇用面での支援と、福祉面での支援の線引きが複雑と、ニーズ把握が困難と、まあ、こういったことが挙げられていますけれども、重度障害のある方の働きたいというニーズをですね、私は具体的に把握をすれば、この事業を実施しようっていう自治体、増えてくると思うんです。で、そこでまずはですね、すべての自治体でニーズを把握するように要請して、重度障害のある方が住んでいる地域にかかわらずも、確実に支援が受けられるように、すべての自治体で、まあ、事業実施がなされるよう、厚労省を挙げて取り組んでいただきたいと思いますが、加藤大臣、いかがでしょうか。加藤厚労大臣。ご指摘 の雇用政策との連携による重度障害者等就労支援特別事業について、今お話がありましたように、令和4年10月1日時点で26市区町村において92名の利用となっております。また、令和4年度においては、56市区町村から本事業について協議を受けており、この中には今後の事業開始を予定している自治体、あるいは要項等すでに策定済みの自治区町村も含まれているところであります。本事業を実施していない自治体にも、当事者のニーズを確認して、実施を検討していただきたいと考えておりまして、このため、各自治体における重度障害者の就労支援に関するニーズ把握を促すため、例えば、令和6年度からの次期障害福祉計画の作成に向けたニーズ把握の一環として実施することを、国の計画策定の基本指針において示すことを検討しております。今後、関係審議会においてご議論いただくことになりますが、こうしたような取り組みの中で、具体的な対応を行っていきたいと考えております。山本香苗君。令和6年というまでもなく、もうちょっと早くやっていただきたいなと思うんですけれども、実際ですね、ニーズ把握といったときに、相談支援事業所とか、団体とかを通じて、やはり探さないといけないというところもありまして、実際やっている自治体などにですね、どういう形でニーズ把握したのかということも把握をしていただいて、どうやったら分かんないよというような自治体がないように、ぜひしていただきたいと思いますので、重ね重ねよろしくお願い申し上げます。で、今回の就労選択支援もですね、結局利用計画の中に入っていかなくちゃいけないわけです。そうなったときに、私はもう今回、本当に痛切に感じてるんですけれども、相談支援はもう本当強化しないといけないなと思っています。で、今ですね、この相談支援専門員が見つからなくて、やむを得ずセルフプランになっているという事態がですね、全国各地で多発しています。で、このままではですね、新しい今回作るような就労選択支援のみならずですね、いろんな支援、必要な障害福祉サービス、これが受けられないことになってしまうじゃないかと。まずこの計画相談支援の現場から、なんとかせんとあかんのちゃうかというふうな思いでいっぱいなんですが、いかがでしょうか。辺見障害保険福祉部長。障害者の相談支援につきましては、障害福祉サービスの提供体制の充実ですとか、利用者が増加していることに伴いまして、相談支援の利用者数、事業者数、相談支援専門員数ともに増加をしている傾向にあります。一方でご指摘のとおり、相談支援専門員の人員の不足を指摘する声があることは承知をしておりまして、各自治体が定める次期障害福祉計画において、必要な計画相談の支援料の見込み料を設定するとともに、計画的な人材育成などに取り組むことにより、適切に体制整備が図られるよう、必要な対応を行ってまいりたいと考えております。山本香苗君。いや、そんな話じゃなくてね、本当に悲惨なんですよ。1人の相談支援専門員あたりの標準計画件数というのは、厚生労働省で月35件って置いていらっしゃいますが、そうするとですね、月35件だけやればいいって話じゃなくて、相談支援専門1人当たり約120人以上の担当利用者を持つことになるわけです。そうすると、緊急対応だ、電話対応だ、事業所同行だ、会議開催のもう膨大な業務になるわけです。で、この相談支援専門員の半数は、この計画相談支援以外の障害のある方の困りごと全般の相談の委託相談なんかも兼務してるわけですよね。
で、相談支援専門員の人数は確かにおっしゃるように増えてますけども、もう疲弊しきってまして、現場からですね、もう計画相談支援で相談員が死んでると、そんな声が上がっているわけなんです。今回の法改正で、まあ、設置を努力義務化する基幹相談支援センターっていうのは、地域の相談支援の中核的な役割を担うとされてるんです。で、なんですけども、すでに基幹相談支援センターが設置されている自治体においてもですね、計画相談支援のマンパワー不足から、基幹相談支援センター自体が、この計画相談支援で個別支援に入らざるを得ないっていう状況になってるわけです。で、厚労省は、基幹相談支援センターで、真ん中にこのいわゆる委託相談で、下に計画相談、こう3層構造を考えて、全くそんな構造にはなってないんですよ。全部がもうベタってなってる状況になってまして、もう何がどこがどうなってるのか、もうよく分かんないという状況になっています。で、今後ですね、地域の相談体制の役割機能を整理して、地域の相談支援体制構築の手引きを作成して普及を図ると伺ったんですが、手引きを示す程度ではですね、この悲惨な現状を変えることは難しいと思います。で、私もずっと考えてたんですが、そもそも人はサービスの枠の中で生きてるわけじゃないじゃないですか。制度の都合で、サービス利用は計画相談支援、でそれ以外は委託相談支援などともこう切り離してですね、支援すること自体に無理があるわけで、その人を丸ごと受け止めて、そして本人中心の相談支援とこう抜本的な見直しが必要なんじゃないかと思うんですが、どうでしょうか。辺見障害保険福祉部長。障害者の相談支援につきましては、市町村の窓口や基幹相談支援センター、市町村の障害者相談支援事業の実施者ですとか、指定計画相談支援事業者など、それぞれが求められる役割、機能を担っているところですが、障害者やその家族の方々から制度が複雑で分かりにくいといった指摘があるということと承知をしております。相談支援を分かりやすく、アクセスしやすいものとしていくためには、市町村や相談支援事業所は、受けた相談はどのようなものでもまず受け止め、適切な機関に、必要な場合には適切な機関につなぐといったようなこと、また必要な場合には市町村に対して働きかけると、こういったような対応をしていくということが求められているものと考えております。国においては各主体が果たす役割、機能をまず整理すること、その上で議員ご指摘の手引きということもありますけれども、いずれにしてもその役割、機能の整理した内容について、関係者に対して周知をしていく、こうした取り組みによりまして、地域における障害者や家族が利用しやすい相談支援体制の構築を進めてまいりたいと考えております。山本香苗君。いや、そういう話ではなくてですね、もう本当に地域の実情を見てください。相談支援体制の実態をですね、数字で見るんじゃなくて、もう実態、現場に行って見ていただきたいと思います。もう本当にですね、大事なのは支援件数とかじゃないんですよね。ですけれども、そればっかりに追い立てられるような状況になっています。で、この相談支援がちゃんとしなければ、いくら私たちがいろんなサービス作ってもつながらないわけですよ。で、かつそれを受け止めたとしてもですね、体制が整ってなかったら、ちゃんときちんと対応もできないわけですよ。ここをですね、厚生労働省はもっと深く受け止めてもらいたいと思います。その上で大臣お伺いしますが、今ですね、本当にこの相談支援の体制、大変厳しい状況にあります。で、当事者の方々からも、この、そういう状況の中で質の向上だとか、地域格差の解消というものも大変強く求められています。質量ともにこう拡充はもう待ったなしであります。ぜひ実態を今一度よく把握をしていただいてですね、本人中心の相談支援の在り方はどういうものなのかと、地域の今の現状をですね、見ていただいた上で、もう一度ですね、よく
検討していただきたいと思うんですが、いかがでしょうか。加藤厚労大臣。今、山本委員からまさに障害福祉における相談支援の現場の状況、厳しい状況をお話をいただいたところであります。相談支援においては、障害者等に寄り添い、意思決定支援やサービス調整を行うもの、また障害者等が希望する暮らしを送る上で大変重要な支援であります。で、その相談支援事業の担い手である相談支援専門員の確保や、さらなる資質向上、起こした声も求める声がございますし、今お話があったように、この非常に相談体制が、なんていうか、供給がありきでですね、相談したい側が中心になってないっていう、多分そういうご指摘だと思いますが、まさにそういったご意見もこれまでもいただいてきたところでありまして、そういった意味も含めて、相談支援体制をどうしていくのかっていう、そもそも論に立った議論も進めていく必要はあるんだろうと思いますが、ただそれにはいろんな議論が重なってまいりますから、それはそれとして議論を進めながら、ただ目の前にあることも一つ一つ解消していかなきゃならないと思っております。そういった意味において、令和6年度からの次期障害福祉計画に係る国の基本指針の議論、また令和6年度報酬改定に向けた議論において、当事者や関係団体のご意見を聞きしながら、相談支援体制の整備を推進をしていきたいというふうに思っておりますので、あるべき姿と、まず今やるべきこと、ここをしっかり切り分けながらですね、しっかりと進めていきたいと思っております。山本香苗君。ぜひ本当に実態をですね、より深く見ていただきたいと、こうできてるはずですっていうことに、その前提に立って、次から次へと法改正とかで制度改正がなされてるんですけど、土台が崩れてると、そこをぜひ見ていただきたいと思います。で、もう一つ土台としてですね、これから地域移行等々、さまざま進めていく中で、障害のある方が地域で安心して暮らせるようにするためには、医療と障害福祉の連携というのは不可欠です。しかし、施設に入所されている方もですね、入院が必要になった場合に、連携先の医療機関で断られるケースというのも起きております。特に午前中もありましたけど、高齢化される、また中でですね、がんにかかられたり、さまざま高度な医療が必要になるケースも出てきているわけで、それを連携先の医療機関では見れないというようなケースもありますし、またコロナ禍において、やはりこういった医療機関から断られるケースっていうのは、もうたくさんお声をいただきました。施設入所の方のみならず、在宅におられる方も含めて、障害のある方が必要なときに必要な医療が受けられる体制っていうのが必要です。障害者福祉計画には医療機関等との連携が努力義務となっておりますが、医療計画においては障害福祉との連携は例示として挙げられておりますけれども、具体的な内容については何ら記載がないわけですよね。で、現在、第8次医療計画の検討がなされておりますけれども、ぜひ医療計画にも障害福祉計画と整合性を取っていただいて、医療と障害福祉の連携を規定するとともに、障害のある方が必要なときに必要な医療が確実に受けられるような体制整備が進むよう、お取り組みいただきたいと思いますが、いかがでしょうか。榎本医政局長。お答え申し上げます。厚生労働省といたしましては、今ご指摘ございましたように、医療計画の作成指針におきまして、各都道府県に対して、障害者に対する医療の確保等に関する取り組みを考慮することを求めますとともに、障害福祉計画を含む他の法律の規定による計画であって、医療の確保に関する事項を定めるものとの調和が保たれるよう努めることをお示しをしているところでございます。また現在、内閣府において議論が行われております第5次障害者基本計画の策定に関して、在宅の障害者について、必要なときに救急医療が受けられる体制整備を推進することを盛り込む議論が行われているというふうに承知をしているところでございますが、こうした議論や第8次医療計画等に関する検討会におけるこれまでの議論を踏まえまして、令和6年度から開始いたします医療計画に関する医療計画作成指針等の見直しの中で、可能な範囲での対応を検討していきたいというふうに考えているところでございます。でなお、今議員ご指摘ございましたように、障害のある方が必要なときに必要な医療を受けられる体制を整備をするということは大変重要な問題だというふうに思っているところでございます。
一方求められる対応につきましては当然いろいろなその障害がございますが、そういった障害特性などに応じてさまざまおそらくあるかと思われるところでございますので、関係者の意見も踏まえながらどのように取り組むべきなのか、医療計画の中で対応するのかどうか、あるいは他の方策が考えられるかどうかといったことも含めて整理をしながら進めていきたいというふうに考えているところでございます。山本香苗君、ぜひ重要だとか必要、重要だとかいう話じゃなくて、必ずやらなきゃいけないことだという認識を持ってやっていただきたいと思いますし、現在のかかりつけ機能の話がありますけれども、中でこう事例として高齢者の方が出てくるわけなんですが、私は障害のある方こそ、こういう時に必要になるんじゃないかと思いますので、ぜひ障害のある方も想定した議論というのを、こういう中でもしていただきたいと、実態も含めて、よくよくですね、ご検討いただきたいと思っております。で、本田政務官にお伺いしたいと思っております。この夏にですね、近日病棟の未来を考えるプロジェクトチームネットワークの当事者の方々から、近日病棟での事例を中心に、一般の病院、入所施設、居宅、特別支援学校等における医師に反した介助の調査結果と要望というものを直接お伺いをさせていただきました。本会議でも、倉林さんが取り上げておられましたけれども、私もこの話を聞いたときにですね、本当に、なんていうか、今までこう置き去りにされてきた問題だなっていうのを痛感いたしました。入浴会場に初めて男性が来たときは泣いたと。恥ずかしさと従わないといけない悔しさ。で、本人の意思に反した異性介助は当事者にとってもものすごく大変大きな苦痛を強いられるものであって、大きく尊厳を傷つけられることなんだということをですね、改めて、痛感をいたしました。で、こうした本人の意思に反した異性介助の実態把握というのを、令和元年にやったというようなことを本会議でも答弁されていらっしゃいましたけれども、ぜひですね、あれは障害福祉サービスの前回の報酬改定の前にあった調査でありまして、もう少しですね、もう少しじゃなくて、幅広くですね、調査をぜひしていただきたいと思います。その時にぜひ項目についても、当事者の方々の声を聞きながら、ぜひいいものをやっていただきたいと思うんですが、いかがでしょうか。辺見障害保険福祉部長。本人の意思に反した異性介助につきましては、当事者の人格の尊重や虐待防止の観点から重要な課題であると認識をしているところでございます。障害福祉サービス事業所等におきまして、本人の意思に反した異性介助が繰り返されることは心理的虐待にあたるものであり、また性的虐待の防止の観点からも、特に女性の障害者に対して可能な限り同性介助ができる体制を整えることが重要であると考えております。障害者施設等における実態につきましては、令和元年度に障害者支援施設等の調査を行ったところでございますが、入所施設や短期入所の排泄介助、入浴介助については同性介助の体制を確保している事業所は8割から9割程度でございました。さらに今年度でございますけれども、対象事業所として、療養介護事業所を近日病棟等が含まれるものでございますけれども、を追加をいたしまして、改めて調査を行うことを予定しておりまして、引き続き実態把握と体制整備に努めてまいりたいと考えております。山本香苗君。多少広げるっていう話なので、もうより一歩、もう幅広いですね、調査をぜひ重ねてお願いしたいと思います。今本人の意思に反した異性介助を繰り返し行うことは心理的虐待であり、できる限り同性介助を推進しているというご答弁でありましたけれども、一回だったら許されるというものではないと思います。本人の意思に反した異性介助が一度たりとも行われないような状況を目指して取り組みを進めていただきたい。で、当事者の多くはですね、介助してもらってるのに、異性介助が嫌なんて言っちゃいけないんだって。
人手不足、人が足りないから仕方がないんだって思ってる方が大半です。本人からなかなか声を上げることはできません。だからこそ厚生労働省がこの同性介助を求めていいんだよということをもっと積極的にですね、周知をしていただきたいんです。で、合わせて一人一人にですね、こうなんかこう、もうベルトコンベナーのようにやらないんじゃなくて、一人一人の丁寧な意思確認や意思決定支援を推進していただきたいと。当事者の方々の声も聞きながら、本人の意思に反した介助、異性介助を防ぐために、実態に即した効果的な仕組みをぜひ構築していただきたいと思いますが、政務官、いかがでしょうか。本田厚生労働大臣政務官。はい、山本委員からの質問のところでございますけれども、利用者の意思や人格を尊重したサービスの提供を求める、このことにつきましては、障害者虐待防止の手引きにおいて、特に女性の障害者においては、本人の意向を踏まえて、可能な限り同性介助ができる体制を整えるように求めているところでございます。で、厚生労働省としましては、地方自治体や現場で障害者の相談や意思決定支援に取り組む、相談支援事業所の相談支援専門員や、また施設におけるサービス管理責任者等に、管理責任者等に対し、会議や研修の機会等を通じて、障害者の意思や人格を尊重したサービス提供体制の整備を推進するとともに、まずはもう丁寧に本人の意思を確認する、この当事者の声に寄り添った取り組みを推進していきたいと考えております。山本金井君。